2番線に電車が参ります。黄色い点字ブロックまでお下がりください。通過電車です。ご注意ください。40分になりますので、団体列車ご乗車の方は車内へお戻りいただけますか。取られませんか。ご乗車にならないようお願いします。
絶対ダメなんで。これ相性悪いね。